原生版タイガーファンディング志願者募集中、詳しくは概要欄から。さあ皆さんこんにちは、 JJ アゲインのお時間でございます。JJ ね、いいんですかいいんですよ、今自己紹介今言うと麻布十番ジャガークリニック院長、埼玉新都心ジャガークリニック理事長、鎌倉女子大学教授、木下いろかずです。あ、嫌だね、その自分のこう、なんていうの、自慢っぽくて。いいじゃないですか、第29代、第31代。ね、はい、意味ないから。意味ないんですか、はい。ジャガです。はい、ですね。いやでも先生、はい、あの自己紹介の中からありましたけども、はい、最近のやっぱりね YouTube の中の番組の中で、結構皆さんに人気だったのが先生のご実家。ご実家にね、実家になんであれ面白いんですかね、そんなね。なんもつまんないよ、私は。いやなんか田舎紹介って感じですけどね。本当こんなに何もないのかっていうね。いやだけどね、 JJ が思ったよりはあるじゃないって言ってましたよ。ねえ、それ商店とかでしょ。いやいやいや、なんかもう草地、草がずっと生えてるだけかと思ったら。ああ、それも宝だからね、ある種。いやいやいや、だからそんなとこないわけですよ、うちの近所。北海道のどうしてもイメージっていうとこう、なんか大草原のね、うん、はい、違いますか、駅前ですから、うちは。いや、ほんと橋の下みたいな感じ。いやいや駅前に住んでますから。え、でもジャガーさん、一番最初に行かれた時ってどんなイメージだったんですか。何もないな、みたいな。何もないから、一番最初あんた実家に帰ってくるんじゃないだろうねって言っちゃう。時間に帰ってきたら私行かなきゃいけなくなったらそれ無理って思ったから。あら、それは行く気だったんですね。全然結婚はする気だったけど、はい、行く気がないから、はい、そういうことになったらやめとこうかなだって東京で生まれ育った人間が急に何もないとこ行かれないでしょ。いやでもなんかこう大自然の中で過ごすのは気持ちいいとかってあるじゃない。まだ30、40そこそこだから、はい、いらない、まだ都会。いやいや、まあほら自然とかね、地方が好きな人いるんですよ、うん、やったしまだダメだ、ね、いやいや僕もそれ嫌いですよ、僕も嫌いだけど憧れて、だって都心に来た。そうそう、先生も実際は、はい、ちょっとやっぱり嫌ですよ。嫌ですよ、あの一日も持たないと思います。え、でも JJ は行ったら一泊はできるって言ってました。一泊かい、一泊短いですね僕はゼロ泊ですね。いやゼロ泊気軽じゃない、ご実家無理無理ね、都会の好きな家族。都会とかね、辛いですよ、やっぱり実家帰ると。え、何が辛いですか。何もやることがないっていうのはもう時間を無駄に過ごしちゃうと思うんですよね。勉強すればいいし。いやいやいや、まずね、そんなもの持っていけないでしょ、実家に。あ、実家に行ってまずね、勉強する机とかないんですよ、僕の。だから無理、膝にパソコン乗せたら全然無理。動画見ちゃう、それ。まあ、あのそんなに狭い家ではないんだけど、はいはい、もう私2回ぐらい過去に2、3回行ってますけど、はい、あのホテルに泊まりますから実家には泊まらないそりゃそうだよね。いや僕はあの僕が生まれ育ったところと違うんですね、はい、僕は大学生の時に、まあ、あの親父も死んだし、はい、まあ、大きな家から引っ越したんですよね、はい、大きかったの前だから狭くて狭い、もう息詰まります、あの奥行ったら。昔は先生が一番最初に幼少期の頃を過ごしてた時はもっと違う場所で、またもうちょっと大きかった。そうですね、ここのここ150平米ですけど、はい、ここは1、2回あるぐらいですね。もうちょっとあったかな、もっと広かったかな。知らないと思って自慢して。いやいや、ほんと広い田舎の家でもあるけど出会ったんですよ、はい、そうだろうね、うん、そうなんですよ。もともと先生のご実家のところってあの辺とかって寒さとか厳しいとか。半端ないですね、まあ、雪はだいたい2メートル以上積もります。窓なんか見えないですよ、雪で。いまだにやっぱそうなんですか。今は少なくなったみたいですけど。でもでもね、こうトラックとか除雪作業の人を頼んで、はいはい、ワンシーズン2回はやらないと、全部取らないと、へえ、日が当たりませんよ、雪が積もっちゃって窓見えないですよ。まあ1階のところよくありますよね、雪の深いところが。そうそうそう、まあ、大体2メートルぐらい積もるんですよ。はい、それを2回やらないとダメですね。それ JJ とかその時に連れて行ってもいいんじゃないでしょうか、ね、たまには楽しいかもしれないとかね。朝玄関開けると雪ってもらえますよ、あ、もうドーンとドーンと雪で行けないってことがありますよ、そこからずっと掘って玄関、そう玄関、そういう経験ないでしょうし、全然ない。あと吹雪で視界ゼロ、それなのに歩いて下校とかね、もうそんなのあるんですよ、危ないじゃないですか。それどうやって吹雪でゼロなのに、うん、大体もういつもの道路だから感覚でも雪バーッと降り積もるじゃないですか。危ない、もう噛んで歩くんですよ、危なくしょうがないんですよ、ほんまに。
いや小学生の頃本当によく覚えてますね。ワンシーズン何度かあるんですよ。あよく家たどり着けたなという感じだったですね。あのどんなまあ大変なこともあれば楽しいこともあるじゃん、うん、いやでもねやっぱり雪の思い出で、うん、北海道って半年間ぐらい冬なんですよ、はい、それでいいことはない。ない、うん、ない、うん、それね雪だるま作るとかね、でも1回作ったら巻きます。そんなことは多分そんなことじゃなくて毎日の作業みたいな感じ。そうです、ね、そうです。もう嫌なんですよ。もうそういうのがすごく嫌ですね。多分小さい頃なんかはやめると、お前帰ってきたんだったらその玄関のところぐらいちょっと雪片付けといてくれとかっていうのも、そういうのはなかったです。あ、そういうのはなかったんです。そういうのはやらせられなかったんですよ。誰がやったの。いや、まあ父親とかは雇ってる人とかじゃないですか。うん、お前がやれよ。いや、だけどねそういうの仕事にする人いるんですよ。冬のシーズンだけ除雪機を買ってそういう作業してこうお金もらう人いるんですよ。あ、まあそれも仕事になるね。そうそうそうなんですよ。でもそういう時から、まあ、今回は夏に行かれたじゃないですか、はい、で JJ のその反応っていうのが先ほど先生おっしゃってましたけど、うん、すごく良かったっていうのは JJ の良かったかどうか分かんないですよ、はいはい、一人で歩き回ってたやっぱり。いやいや歩き回らないですよ、車で移動ですから。うん、じゃあ周りさはあのこうちょっと歩いたり、家の周りぐらいと言いますか。あ、全く歩かないです。あ、そう、出て歩かなかったんだ。 DJ 好きだけどね、散策。まあね、もうそんな時間なかったですね、短いから。あ、そうか、ちょっと夜だもんね。あとまあ食事をしたのが僕の同級生、高校の同級生のお寿司屋さんで、うん、なんかもう盛り上がっちゃってそこで話が、うん、まあ、僕酔っ払っちゃう、飲みすぎて JJ に怒られるっていう。やっぱりめっちゃ怒られてる。あ、でも先生そういう時はやっぱり高校の友達とかね、あとちょっとワクワクっていう。いや、ほとんど僕忘れてるんですけど、はい、同級生は覚えてるんですよ。いろんなこと覚えてて、はい、こう思い出すように言ってくれたりとか、はいはい、あとまあ偶然ですけどこう先輩とかが来て、はいはい、木下に会いたいとか、はい、そう言われるのちょっと嬉しくなってくるんですよね。いや、だってその町のある意味ではもうこう出世頭っていう表現になりますけど、まあ、テレビにも出ることがありますし、はい、お医者さんとしても成功なさっていますし、うん、素敵な嫁奥様も、素敵な奥様もおもらいでございますから。なんだって素敵な奥様もおもらいでございますから。いや、もう言わなくてでもそういう意味ではやっぱりこう、はいはい、地元の同級生が久々に帰ってきたら いろんなお話を聞きたいっていう感じじゃなかったですか。でもね、偶然ですけど高校の同級生で、はい、僕と同学年に衆議院議員がいるんですよ。これもすごいなと僕思うんですよ。いや、すごい学年だろ、あんな田舎なのに。関係ないよそれ、田舎。いやいや、ないでしょ。衆議院議員って北海道何人だと思ってます。5人とか6人とか、そんなんですよ、その中の1人ですよ。すごいよね。まあ、あなたも会ったことありますよ、東くん。いや、忘れてますよ絶対忘れてますよ。忘れてますね当時は道議会議員でしたけど、はあ、いやですからね、たまたまですよ、同じ学年で二人が、まあ、まあ有名人なんですよ。へー。だけどね、ほんとなんかこう JJ はもうつまんねえとかなんだこれって言うのかと思いきやですね、はい、ジャガーさんが田舎何にもない何にもずっと言ってたんでわざと言わそれよりはいいじゃんって感じだったんですよ。ジャガーさん的にはちょっと下にこう言っといたら、うん、多少上がるかな。嘘をつけ、嘘をつけ。絶対そうよ。本気で言ってるだろう。僕今フォローだけしときましたけど、とりあえずね、とりあえずフォローしときますよ一応ジャガー派なので。そう嫌なこと言う。35年前、まあね、まあね、言われても分かりますよ、分かりますけど、まあとはいえですよ、とはいえですよ、うん、すいませんけど特急が止まる駅ですよ、わかります。新幹線止まらない。じゃあもっとある意味では本当に止まらないけど無人駅とかもありますよね。いっぱいありますよ、はい、止まる駅の方が少ないですよ、はいはい、その中一つですよ、はい、だから意外にそういう町なんですよ、古い町なんですよ、とんでん兵開拓の町なんですよ。1900年ぐらいから内地から移住してね、町を作った一つの町なんですよ。いろんな方の血と涙の、そうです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 、札幌、旭川、福川、そうなんですよ。でもいいですよね、そうやってたまに本当に自分の息子さんとかを連れてご実家に帰るっていうのは、そんなしょっちゅうじゃなくてもやっぱり自分のバックボーンというか、いや初めて出したからね、どうなるかっていう気持ちの方がもう強かったですよ。いくらも高校生になったとはいえないんですよ、初めてなんですよ。どう接していいのかなとか、いやそれこそジャーマンじゃないですけど飯何食おうかなとかね
ないの考えましたよ。で、この間 JJ が言ってたのが、あの北海道ですか、あれ札幌だとかカレーだったんですよね。ココイチ行ったんですよね。で、どこにでもあるから。なんでと、まあ美味しいんですよ、美味しいんだけど、なんでわざわざ札幌ってココイチなのと。東京でもいっぱいありますからね。ありますからね。これ本当自分でも不思議だったんですよね。いや、いろいろ行ったんですよ。行ったんだけど、店の前行ってこうお品書きなんか見ると JJ が、いや、いまいちだな、もしくはいいなと思ってもやってない、もう時間終わりました。結局ここ行っちゃうんですよ、でもね、安定の味じゃない。だけどね、なんか虚しい感じもするんですよ。まずわざわざね、北海道はね、JJ ってあんまり食にはうるさくないんですか。偏ってるね、好きなものとね。あんまりね、言わないですね。へー。その代わり、自分が好きなもの食べますね。その高いものとかあんまり食べないですね。ないない。ただこだわりで、これっていうのを決めたらもうこれっていうのがいい。やっぱまだ好き嫌いがあるの、年齢だから。好きなものを、ちなみに今、中尾とマック大好きですね。中尾とマックの関係者の方いつでもスポンサーでお待ちしております。本当にそうなんですよ、中尾マック大ファンなんですよ。中尾見るために、中尾あるじゃん、はいはいはい、見るために JJ 思い出す私。それぐらいあの自分ぐらい、ぐらい好きなんですよ。へえ。毎日中尾だ、ね、今でも好きなんだよね。なんかね、高級寿司とかそういうの全然聞かないんですよ。へえ。で、不思議だよね、ブランドとかも全然違うよね。腰がないのばっかり来てる。じゃあ洗うけど、はい、同じのばっかり来てる。自分の好きなやつを。そうそうそう、着やすいやつ。ブランドとか本当に欲しがらないよね、うん、不思議ね、うん、楽なことを選ぶと思うけど。とかデザインがすごく自分が好きな柄とか、はいはいはい、例えばブランド物にそういう柄があれば買うんでしょうけど、うん、ないですね。 JJ が好きなんてちょっとこうって感じの多いよね。夏場 T シャツだからさ、はい、とかもさ、なんかこうこれって感じの、あのゴロゴロ着るのは嫌みたいな。首が詰まるというか、あの痒くなっちゃったりとか、素材によって。やっぱちょっとアトピーの毛があるので、はいはいはい、やっぱ素材によっては痒くなっちゃったりするから、そういうことは神経使ってるみたいに。でもいいですよね、高校生ぐらいになってきた自分の父親と旅行に行くとかっていうのはなんか気恥ずかしくて。ない、もう絶対ないですよ。いや、その前にハワイも私と行って2人行ってるからね。だからちゃんと母親と行きます、うん、父親と行きますっていうのはなんか JJ の中でなんかその優しさというかなんかあるんですかね。あのね、まだ本当かどうか分かんないから、ちょっとこの映像に残していいか分かんないけど、本人はやっぱ留学をするので、はい、やっぱあのアメリカの国籍もあるということで、はい、アメリカに移住したいぐらいの気持ちだと思うわけ。そうなると大学からアメリカに行ってしまうと私たちとの接触が少なくなるということを考えると、はいはい、何か思い出をに残している気がする。そうなの、うん、だからいろんなところに行きたいって、あの日本の行った時に一緒に、まあ、一人で一人でもいいし、はい、友達とでもいいし、親とでもいいし、とにかくそんなようなことはこの夏言ってたかな。まあ、勝手な読みかもしれないんだけど、そのようなことを思ってるのかもしれないなと思って。先生はそういうのってどう感じてます？ JJ の創生してて。あんまり考えてませんでした。この男は意外と何も考えてない。いや、やっぱり意外とあの先生の方がもうなんか細かくこういうとこ分析してらっしゃるのかな。あの大型の血が入ってるんで、ほっとりしてなんかね。いや、それはまあ本が思えばね、一緒に行きゃいいし、どうでもいいなって感じですね。いや、本当あんたって冷たい男だね。なんでそんなことないじゃん。もっとさ、まずね、嫌がることしないし、強制もしないし。いや、しないしない。しないからさっぱりしすぎて、感情がどこにもない。感情がどこにもない。そんなことないですけど、いや、まあうちの実家の話はいいじゃないですか。このあのジャガーさんの実家の話しましょうよ。お題の話。